白雲の章、盾ごとの説、追回の風景。この説に生まれ、あるいは亡くなった聖人にちなみ、フォドラの人々は彼らが好んだとされる音楽を奏でる。盾ごとや笛、歌で思い思いに興じられるその響きたちは、タルティーンやグロンダーズの広大な野に種まく者の間を舞い踊る。さて、すでに話があった通り、今節の課題は盗賊の討伐だ。騎乗で戦いを学ぶ生徒諸君にとって実戦を知る貴重な機会となるだろう。無論討伐は騎士団支援のもとで行う。戦況は彼らが整えておいてくれるはずだ。とはいえ、これは模擬戦ではない。相応の危険が伴うものと覚悟してくれ。騎士団からの連絡を待って出立する。それまで準備を怠らぬように。以上だ。前に盗賊と戦った時は先生に助けられたわ。今度は私が助けてあげられるかしら。敵の戦略は騎士団が把握し、戦場さえも整えてくれる。負ける理由を探す方が難しいけれど、出立までにやれることはやりましょう。よう、修道院での生活は慣れたか。まあ仕方ねえか。傭兵時代は雇い主なんかとの交渉は全部俺がやっていたし、戦場以外じゃほとんど人との接触は避けちまってたからな。突然貴族のガキどもの中に放り込まれて教師をやるなんざ無茶だと思ってたが、やはり心配した通りだったようだな。そういや聞いたぞ、最初の課題、盗賊の討伐だってな。お前にとっちゃ慣れたもんだろうが、ガキどもにしてみりゃ初めての実践だ。教え子を死なせちゃ寝覚めが悪いだろう。油断せずうまく指揮してやれよ。俺も手伝ってやれればいいんだが、レア様にいろいろと押し付けられてな。あの人がお前に何をさせたいのかは俺の方でも探っておく。いいか、慣れるのはいいが気を許すんじゃねえぞ。そうさ、やめとけレオニ。だけど普通自分の年を忘れたりします。お前も自分の年なんざ忘れちまえって。はあ、そういうもんですかね。よう、頼みがあるんだが。みたいな平民が士官学校に入学できたのは厳しくも優しい騎士の
毎年実戦もあるとは知っています。例年とは異なる課題。相手が何者であれ心構えを。私大修道院での過ごし。誰かに似てるような。あ、何か用ですか。ねえ、そういえば預言者セイロスの剣であり盾たる白銀の騎士たち、騎士団と呼ばれる組織は各国に数あれど、君も聖教会の一員として。そういや先生、いきなり命のやり。そういえば、そうだな、暇だし町にでも行こうかと。先生、私に何か用で。いいんですか。聞きたまえ。おお先生、私はこれから任務に出るところでな。さて、この程度の任務、ちょちょいのちょいよ。そうですね、今日のご飯苦手なお野菜が入ってないといいんだけど。あ、先生聞いてました。好き嫌いなんてあるわけないでしょ。お料理当番の日に備えて先生は甘いものと辛い。この料理。おお、わかってますね先生。食べる。聞いてくれるかね。あんた、いや悪い。
そういえば先生、お疲れ様です。本日も異常なしであります。大修道院には慣れましたか？あちこち見て回ってくださいね。あ、食堂裏の貯水池には魚がいるんですが、釣ってもいいって話です。試されては？そうだな、し合うか。どうした、ただの手合わせだ。そういえば、あなたはエーギル家を知っているかね。今の帝国はエーギル家を中心とした六大貴族によって動いている。少し長くなるぞ。書き留める準備は必要ないか。では六大貴族についてだが、カスパルの父である軍務卿ベルグリーズ伯、リンハルトの父である内務卿ヘブリング伯、ベルナデッタの父である教務卿ヴァーリ伯、ヒューベルトの父である宮内卿ベストラッコー、そして外務卿のゲルズ公と我が父である宰相エーギル公の6人だ。私もゆくゆくは帝国宰相となる。エーデルガルトを上回る才覚で私が帝国の舵取りをするのさ。この私に不可能はない。実はお願いがあるの。大聖堂は静かでいいわよね。ところで先生も。あらあら、そういえば大聖堂の隣には死聖人を祀る小聖堂がある。聖インデッハ、聖マクイル、聖キホル、そして聖セスリンですわ。先生はどなたがお好きですの？君も教団の一員になったのだ。教義や伝承はしっかりと覚えておいてくれ。君に頼みがあるのだが、大聖堂の隣、君も教ポドラの貴族たる者、先生も主に祈りを捧げに来たのか。そうか、実は僕も信心深い方じゃないが、貴族として祈りを怠ることはできないのさ。こんなとほ、これがけ。ここの蔵書を利用できるというポドラ各地の本を読んでいると、それだけで、はい、そう思います。
実に興味深い未知の紋章の力。君も素晴らしいが、すまねえな、助かった。よく訪ねてきてくれました。何かわからないことや困ったことなどはありませんか？競技は信徒にとって道しるべのようなもの。私はここにいる、私はここにいる。この前ね、ところがその片付けできない女は、ブリギット、パルミラ、覚えておくといいわ先生。飛ばされてどこかに。ありがとうございます、助かっちゃいます。先生ですか？なんでしょう、何もしてませんよ。ああ、嘘ですよね。前にも同じ作戦に引っかかりかけましたもん。先生、助かったわ。先生そういうよくやってくれた、感謝する。大先生、君もそういえばいや、先生、もっと私の歌を聴いてくれ。声を抑えない。あんたらの教団のお偉い。対抗戦本当に見事だ。よければ今度。俺にはナスカ味。そういえばね、先生、次の課題は。ところで先生、だよな。
先生。そういや、なんか変。まあ、汗を拭くのには役立ったな。先生、せっかくここに足を運ばれたのですし、先生も剣の稽古をしてはいかがです。訓練後は。あのイノシシ王子とは生まれた頃からの、だからこその忠告だ。武芸の腕と馬鹿力だけは信頼しても、お前もせいぜい食い殺されぬよう。すみません。ブリギット・フォドラ先生、寒い、暑い、先生、仲間です。そうですね。ほう。素晴らしい。これ。これ、多分好きだった。あら。まあ、これならな。講義の進め方を。
貴族を。うん。金。金。うん。よし。できてるみたい。やる気出せ。よし。先生。先生、ちょうどよかった。騎士団から連絡があって皆を集めたところよ。騎士団が盗賊どもを追い詰めたそうです。場所は赤き谷ザナドとのこと。よし、腕が鳴るぜ。極悪非道な盗賊、俺がやっつける。カスパル、突っ走るのはいいが皆を危険な目に遭わせないでくれよ。私帰ります。どうせ役立たずですし、痛いのは嫌。大丈夫よ、ベルちゃん。私たちでも無事に討伐できる程度の相手のはずよ。敵戦力の分析もなしに奪還はいけないよ。あくまで騎士団がそう思ってるだけさ。まあ実際のところはやってみなきゃわからないし。適当でいいか。適当で。適当いけません。真剣です。協力して課題全うする。しましょう。おしゃべりはそこまでよ。さ、先生、みんなに出発の合図を。これ。
コアッパどもを引き連れての戦いか。コアッパが目の前で苦しむのも寝覚めが悪いの。時を巻き戻す力、お主にも使わせてやる。際限なく使いはせぬゆえ気をつけよ。ここが赤き谷、何かの遺跡なのね。まあいいわ。先生、始めましょう。盗賊団は谷の奥へ追い込まれているはず。キュウソに噛みつかれないようにしなくてはね。クソ、騎士団の奴らか。こんなところまで追ってきやがって。お頭、もう逃げましょうよ。奴ら相手に勝てっこないですよ。バカ野郎、今さらどこへ逃げるってんだ。死ぬのが怖くて盗賊やってられるかよ。先生、西側に裏道があると聞いたわよね。西と正面二手に分かれてはどう。うまく進軍できれば敵を強撃できるわ。どうするかはあなたに任せるけれど、何にしろまずは橋を渡らないと。私の力見せてあげる。我が名はフェルディナント・フォン・エーギル。先生、奇襲、有利を焦らず戦おう。行きます。戦いの空気苦手。舞台に上がるより緊張するわね。おっしゃ、行くぜ。引きこもっていた一人生だったのに。私は強くなれば。エーデルガルト様のためにも掃除しておきましょう。追い込まれたくないわね。邪魔する奴はぶっ飛ばす。これが本物の戦い。意外と燃えるじゃねえか。次行くぜ。
私の力見せてあげる。このお宝は俺たちが手に入れたもんだ。騎士団の連中なんかに渡してたまるかよ。獣変わりません。沈める心、そして撃ちます。誇るほどの敵ではありません。いい働きね。Thank you.
減すべきだ。よし、今だ。ごめんなさい、隙があったから。こうやって実戦を経験させるのも教団の指導の一環なのかしら。私だって鍛えてるのよ。どう？
が敵ではない。やはり盗賊風情、名家たる私の敵ではないな。トン、ありがとう。成長時迷いを晴らす。セイヤー、賞賛はあったよ。ゲーク、好調みたいね。騎士団じゃなくガキをぶつけてくるた、舐められたもんだな。ヤン、てめえはまさかこの間の傭兵か。騎士団の連中と手を組んでやがったとはな。ぶっ殺してやる、生意気なガキどもと一緒にな。お疲れ様。同じ相手に負けるはずもなかったわね、先生。それにしてもこの谷、奇妙ね。
あら。この地に懐かしさを覚えるのは何故かの。着物小さいやつじゃの。わしが話しかけるたびに驚いておるではないか。ほっほ、わしをたばかろうというのか。隠し事ができると思うておるのが悲しいわ。まあよい、今はそれよりもこの谷じゃ。わしの知る限り、お主がここを訪れたことはないがの。この谷にか？一度来たら忘れられそうにない場所じゃが、やはりわからぬな。名前以外のことはさっぱり思い出せぬ。ただ懐かしさの中に多くの感情がよみがえる。喜び、悲しみ、苦しみ、慈しみ。もしわしがここにいたというのなら、わしは何をしておったのじゃろうな。先生、こんなところにいたのね。そろそろ大修道院に戻りましょう。行かねばならぬな。ま、いずれ思い出すこともあろう。さて、お主には感謝せねばなるまい。谷に入った盗人を打ち果たしたのじゃ。知らぬわ。ただそうせねばならぬ気がしただけじゃ。それはともかく、お主、そろそろわしが話すのになれよ。その度に驚いて転ばれても困るわ。何、転んでおらぬと？そのようなことを分かっておる。先生、帰り際に赤き谷を眺めていたけれど、やっぱりあなたも不思議に思った。そうよね、あなたなら私と同じように感じると思ったの。あの谷には多くの遺跡があったけれど、いずれもが奇妙なものだった。帝国のいずれの時代の文化とも違う建築様式で作られていたわ。もちろん王国や同盟領の独自の文化とも異なる。つまり谷は帝国成立以前の、気が遠くなるほど太古に存在し、そして滅んだ。先生はあの谷に一体何が住んでいたと思う？人間ではないかもしれないわね。そして彼らの残滓はこの世界に未だ影響を与えているのかもしれない。無事盗賊を討伐できたようですね。彼らの魂が救われることを祈ります。しかし彼らがなぜ生徒たちを狙ったのか、背後にあるものを調べねばなりません。あなたは生徒たちが無用な心配をしなくて済むように支えとなってあげてください。ええ、あなたには期待していますからね。ところでザナドの様子はどうでしたか？あの谷は太古の昔、女神が降臨された地であるという伝承があるのですよ。天上におられる女神にとって
地上での仮の住まいがザナドだったのでしょう。かつて聖者セイロスは天上の女神より神ごとを賜り、迷える人々を導きました。女神は常に天上に住まい、フォドラを見守っていてくださるのです。ですが古の時代、女神は自ら地上に降り立ち、人々を救済したといいます。すべての聖あるものの母として、すべての心あるものの支えとして。そうですか。教鞭を取るうちにあなたがセイロス教の敬虔な信徒となってくれることを願います。大司教、少しよろしいですか。盗賊の件でお耳に入れたいことが。わかりました。話の続きはまた次の機会に。女神とな、当たり前じゃが、わしは会うた記憶はないの。しかしどうにも気になる。知っておるような、おらぬような。ひょっとしたらわしは女神と共にザナドに住んでおったのかもしれぬ。そうすると今のわしは何なのじゃ。幽霊か。幽霊なぞのわけがあろうか。わしは死んでなどおらぬ。こうしてお主と共にあるではないか。それとも何じゃ。わしは心残りのせいで天に登れず、お主について地上をさまよっておると。わしがそのように虚しい存在のはずはない。わしは